5月の26日と12年に一度の幸運期をもたらしてくれます。そうだ、ちょっと固まってた人間関係がもしあったら、うん、そっからちょっとあえて出てみる。苦手なことを押し付けられるみたいなことがあって、ある意味ちょっと修行修行今回のバイラチャンネルは前回に引き続き加賀見隆二先生と水晶玉子先生にお越しいただき、2024年度新年度の12星座星座別占いについてお伺いしていきます。皆さんこんにちは、占星術研究家の加賀見隆二です。よろしくお願いします。水晶玉子です。よろしくお願いします。ではそれぞれの星座さんはどういう風な年になるのかなっていうのをお伺いしていければと思います。おひつじ座の方なんですけれども、自分の心の中に秘めていること、ちょっと我慢して見ないようにしていることにスポットが当たりそうなんですよ。だからなんかね、苦手だなと思っていることが逆に自分の幸運を招くポイントになるかもしれないから、自分のコンプレックスにあえてちょっと目を向けてほしいっていうのが一つあります。特にこれ、今年度前半なんですけど、自分のこだわりをいかに解放していけるかっていうのがポイントで、ちょっともしかしたら前半は金運なんかもアップするかもしれない、だからちょっと欲しいなと思っていたものがあったらちょっと考えてもいいかもしれないですね。おひつじ座は欲しいものは早めに買った方がいい、いいですかと思いますよね、5月の26日で木星動いちゃうから。う、ね、でもおひつじ座は今までわからないとか、どういうことなんだろうって思ってたことが後半になって、あ、そういうことだったんだってわかるようなことがすごく多いと思うんですよ。だからこそこう知的好奇心みたいなものを大切にして勉強してみたり、なんかいろんな知識をかき集めてみるのもいいかなっていうふうに思います。なるほど。特に今年度の後半っていうことですね。おうし座の方なんですけれども、特に前半なんかね、自分がジャンプアップできそう、だからこれまでできないなと思っていたようなことが急にできるようになったりとか、気がついたら次のステージに行けたりするから、おうし座の方って慎重な人が多いんですよ。でもこの時期は自分にはちょっと無理かなと思ってるハードルも超えちゃえる可能性が高いので、まあやってみて、うまくいかなかったらまあもう一回やればいいじゃないって、あるいはそのもう少し低めの目標を狙えばいいだけの話だから、ちょっと高めの目標になってもいいんじゃないでしょうかね。前半がものすごく忙しいと思うんですよ、牛田の方は、だから後半6月以降は本来のペースを戻ってくるようなこともあるかもしれないですね、でも前半ですごくいろんなチャレンジをすればこそゆったりした時間っていうのが豊かになるんじゃないのかなと思うし、あとやっぱり金運は上がりますよ、ね、なるほど、嬉しいなそれ。では双子座の方なんですけど、これまでのね努力が実ってくる可能性がありますね、尊敬できる先輩、特に女性の先輩、一回り上ぐらいの方から学べることが多いはずなので、そういう方と向き合うのを恐れないで、あるいは面倒くさがらないで、そういう先輩たちの知恵っていうのかな、敬意を持って接すると学べること絶対あるんで、それを自分のものに盗んじゃいましょう。5月の26日以降、幸運の星という木星が12年に一度の幸運期をもたらしてくれます。時って本当になんか自分のこう可能性がガーッと広がる時なので、枠を作らずにこう出会ったものにこうトライしてみたりチャレンジしてみたり、世界を広げるといい時になりますね。なるほど。確かに上からのプレッシャーって言ったらあるかもしれないけど、ちょっとねそういう難しい仕事とかがもたらされることはあるんですよ。でもそれをこうなんかちゃんとこう向き合うことで今後が決まるみたいな時なので、仕事運も大変であればあるほど伸びる時じゃないかと思います、大変であればあるほど大きな結果が得られる、得られるし、自分はこういう世界で生きていくんだみたいなものがちょっと決まることもあるかな、なるほど、ライフコースがはっきり見えてくるっていうことね、楽しみですね、いい年にしてください、はい。で、蟹座の方なんですけど、前半特にいい気がします。で、これは幸運の金星とか土星、それから木星、天王星もいい角度になるんですね。星からのこう追い風がわーっとこう吹いてくる時なので、これを短期的なことに使っちゃうとちょっともったいない気がします。なので、できれば長期的なビジョンを持って、具体的にこれをやろうっていうところまでいかなくていいと思うんですよね。こんなことできたらいいなってふわーっとあるいはぼんやり考えてみると、それに向かってなんとなく自分の足も勝手に動いていけるので、具体的な近い目標を立てるっていうよりも、なんとなくこんな風な自分になってたいなってことをイメージしてみる。で、これが自分の次のステップを自然に導いてくれますから、想像することは自由ですからね。そこから物事がスタートするような気がします。はい、
蟹座なんですけど、はい、最近ちょっとこう仕事ばっかりじゃなくて、ちょっとこんなことみたいなビジョンが浮かぶような気がしてるんです。すごい。で、だからこそ蟹座の皆さんはもしもそういうようなビジョンが浮かんだら、今年後半から着々とこう、別にすぐこう実現しなくていいんだけれど、うんうん、そこに近づくためにはどうしたらいいかみたいなことで、うんうん、ゆっくりとちょっと準備してみるといいかなって、うんうん、そういう年じゃないかなと思って、私もなんかちょっと準備してみようかなみたいな。でもあとなんかもう一つ言うと、仕事なんかで遠くに行くかなとか思って、お、ね、旅行とか、ね、旅行とか、はい、あと出張とかもありそうな星回りです。はい、では獅子座の方なんですけども、はい、春分の日のホロスコープを見ると、月が春分の日に獅子座に入っています。で、月が象徴するのは感情とか、まあ、素直な気持ちなんですよね。だから獅子座の方ってもともとオープンな人多いんですけど、特にこの時期っていうのは自分の中の素のハートみたいなものを外に出せる時期だと思うんですよ。だから普段よりも喜怒哀楽が大きくなってるかもしれない。後で振り返ると、あんな風に大げさに言っちゃったとか感じるかもしれないんだけど、それは恥ずかしがらないで、自分の素の面を相手に見せることによって、相手も自分のことをもっと好きになってくれるかもしれないし、もっと信用してくれるかもしれない。あの人ガードが硬いなっていう風に思われないで、なんか可愛いとこあるじゃんとか、こういうこと思ってたんだってことを感じてもらえるような、そんな感じがしますね。プレッシャーをかけられるように感じることも確かに多いんですけど、でもそれに 100% 応えようとしないことが鍵かもしれないです。向こうからあれもやってこれもやってって言われたら、ここまでは自分できるけど、ここから先ごめんなさいっていうふうに先に言っちゃうことっていうのは一つ鍵かなと思いますね。獅子座の人ってこう堂々として明るい方が多いイメージだけど、うんうん、ちょっとシャイな部分っていうのはね、すごいねあるんでね、この時期はそういう川上先生がおっしゃったようなことを心がけるとすごくいいのかなと思って。そして木星も人間関係が後半広がるような場所にやってくるので、すごく楽しいことも増えると思うんですよね、うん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 、だからその人間関係みたいなものをもう一度こう楽しく過ごせるっていう時期になると思うので、そこの準備を今からこうしていくといいのかなっていう。お友達も増える感じ、うん、すごく増えるんじゃないですかね。なんか楽しいこともお友達と一緒にやればいいですか。そうそう、ただ距離感間違うとあれっていうようなこともあるから、お友達ってたくさんいるけれど、いろんな付き合い方があるなみたいな感じで、みんなと楽しくじゃなくてもいい時期なんじゃないかと。ああ、もう大人になってくるとお友達100人できるかなっていうんじゃなくて、うん、この人は信頼できるから、うん、この人といる時間をちょっと長くしようとか、2つお誘いがあったら大事な人の方を選んで、うん、もう一人の方にはちょっとごめんねまたねっていう風に言っていいのかな。すごい素晴らしい。人間関係が広がる時期だからこそ、個々と の, 距離感とか、その付き合いの質みたいなものを考える時期かな。量より質ってことですね。そうです、そうです。なるほど。乙女座の方なんですけども、春分のチャートを見るとこれも人間関係なんですよ。ただ人間関係って言ってもお友達ではなくてパートナーですね。恋人がいるっていう人だったらその人だし、あるいは大企業がいるっていう方だったらその方かもしれない。あるいは仕事上での取引先とか深いパートナーとか一緒に仕事をしている人、まあ、そういう一対一で深いつながりを持っている人との関係性をじっくり見直す時期になってきています。お互いこう甘えすぎてないかなとか、一方の負担が大きくなりすぎてないかなとか、ちょっと考えてみてほしいんですね。でももう一つ、これ木星、特に前半なんですけども、これは新しい展望がわっと広がる時です。海外に縁ができるかもしれないし、あ、こんな見方あったんだっていう視野が広がる、他の人の視点から見えるような感じ、ちょっと立場が違う人の視点に立って物事を見てみると、今の自分が楽になるかもしれないし、でもこういうふうに見たらもっと次の大きな目標に行けるじゃんっていうふうに思えたりもするかもしれない、そうなんですよね。乙女座さんは人間関係以外でも難しい問題にこう出会ったりとか、壁を感じるみたいなことってありがちだと思うんですけど、その壁をこう向き合うからこそ新しい道を開けるっていうようなことがあるんですね。だから困難が新しい光を引き寄せるみたいな時期なので、辛いこととか大変なことから逃げない方がいいんですよね。しっかり見た方がいい。辛いと思うけど絶対に乗り越えられる、こう星回りっていう風なことを信じて、いろんなことをこう考えて試するといいと思うし、いろんな人の話を聞くのもいいですよね。だから一個の視点に縛らない方がいいってことですか。 それからこの場所がダメだったら、あの場所に行けばいいや。なるほどね。そういう時期ですよねきっと。なるほど、はい。
天秤座の方なんですけども、はい、今ね星回り的に言うとすごい強烈な時期ではないんですけど、うんうん、でも思ってる通りにとなかなかいかない。これをやろうと思ったらあれこっちのこともやんなきゃいけないじゃんと思って受け止まり板挟みな感じを感じる可能性があるんですね。自分の自由がこう制約されているように感じられることもあるかもしれないんですよ。でもこの時期は長くは続かないのでこの後半になってくると絶対その抜け道が見つかりますから、うん、今はちょっと焦らずにテーブルの上に自分が持っている道具っていうかそういうものをちょっと並べてあれこれ見てみる。その組み合わせは何かと何かを組み合わせると絶対に後半にチャンスになるのでこんなこうやり方もできるということをまずテーブルに並べてみましょう。リストアップができてさえいればその次のステップっていうのは自然にやってくるような気がします。確かにあの天秤座の人は縁の下の力持ちとか、うんうん、ちょっと割の合わない立場に置かれてるみたいなことっていうのは結構多い時期なんですね。ちょっとあの苦手なことを押し付けられるみたいなことがあってある意味ちょっと修行修行っていうようなところあるんですけどでも苦手かもしれないみたいなことをやってたらなんかちょっと好きになったりとかそっから何かこう本当に新しいものが見えてきたり自分がやりたいこと以上に頼まれたことをしっかりこなしていくことで後半すごくこう尻上がりに上がってきますよね、うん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 、それからやっぱり好奇心みたいなことで世界を広げてってもいいですよね、うん、もう一度学び直しをしたいみたいなことを今年の秋からでもいいし秋から準備して来年の春からとかでもいいと思うので、はい、ぜひちょっと学び直しみたいなことにも意識を向けてみてください、はい、サソリ座の方です。土星金星って星がサソリ座をサポートしてるんですね、うん、なので時間をかけることが大事なんですよ。今の時期の運を逆に落とすことって何かって言ったらタイパを考える。タイムコストパフォーマンスみたいなことか、要するに時間をいかに時短でやるかってことを今ね皆さん考えちゃうんだけど、うん、でもこれをやるとかえって損です。だから急がば回れとはよく言ったもんでお仕事なんかもなるべく要領よくやろうってするんじゃなくていつもより 1.5 倍くらい時間をかけてやってみたりすると自信につながるし、うん、その後の余裕につながってきますから、うん、ぜひここをあの考えてみてください。前半なんですけど人間関係がうわっと広がっていくんですよね。今まで破れなかった相手の壁を突破できそうな感じ、うんうん、もちろん恋愛の対象でそれが出てるかもしれないし結婚を考えてる人、うん、でパートナーの方のご両親の壁を突破できるっていうこともあるかもしれないし人間関係でのブレイクスルーっていうのを期待してあるいはそれに向かって努力をするっていうことがポイントですかね。人間関係は特に恋愛なんかでも、うん遊びとかふんわりした感じではなく、うん、自分はこういう人とならうまくやっていけるとか、うん、こういう恋をしたいこういう人を選びたいみたいなことがすごくこうリアルに分かってくる時期ですよね、うん、人の影響とかがすごくこう強く感じる。なるほど。身近な人からすごくいろんな影響を受ける時なので、うんうんうん、自分ではどうかなと思ってもあの人に勧められたとか褒められたみたいなことを伸ばしてみるといい時期じゃないかなと思うんですけど、あ、じゃあ他の方の意見を、うん、に素直に耳を傾けてみると、そうそうそう、まさにそうすると自分の新しい何かが引き出してもらえる。そう、それらの方は自分のこだわりも強いし、うん、しっかりした信念みたいなものを持っていきたいと思ってるんだけど、うんうんうん、でもあんなことを言ってたけど、まあ、言われてみたらそうだからこっちでもいいかみたいなそういう柔軟さをぜひ今年後半はサソリ座の人持ってほしいなって。あ、いいですね。そうするとすごくこう楽になったり、うん、楽しいことも増えるんじゃないかと、うん、ぜひ皆さん他の人の言うことを聞いてみてください。一手座の方です。重要な星である土星、それから金星がですね、自分の足元にめくっていくんですね。で、これは時間をかけて自分のホームっていうのかな、居場所を錬成するとき。だから、まあ、引っ越しっていう人もいるかもしれないし、あるいは今住んでるところから強制的にいろんな事情で出なきゃいけないってことがあるかもしれないし、自分が暮らしのベースになるところをもう一回見つめ直すっていうのがポイントかもしれませんね。木星とか天王星も生活のサイクルとかリズムを変えてもいいよっていうところに来てるから、うん、今まで夜型だったっていう方は、うん、ちょっと朝型にしてみるとか朝活をやってみるとか、うんうんうん、それから自分でご飯を作ってる日を週の中でもう一日増やしてみようかなとかね、でそういうことをちょっとやってみると自分の生活のサイクルがより整ってきて充実感も出てきてパフォーマンスも上がるっていう、うんうん、そんな感じがありますね。伊手座の人って割と前しか見ないじゃないですか、うん、はい、で後ろを振り返らないんだけれど
この時期は、まあ、ちょっと前ばっかりじゃなくって足元を見て、うんうん、そしてあの割と守りの時期だと思うんですよね、うんうん、だからあの自分があの守んなきゃいけないみたいなものに目を向けなきゃいけないかなと思って、うん、守りの時期っていうふうに考えるとこの時期すごく有意義に過ごせて、うん、そして後半は良きパートナーに出会えるという流れも、うんうん、そこから生まれるような気がします。守りっていうと受け身な感じするけど本当に子供の時って守ってもらってばっかりだけど大人になってくると守んなきゃいけない相手も出てくるかもしれないから後輩だったり自分やってきたことだったりで守れるものがあるってやっぱりこれ幸せなことだと思うんですよ、うん、でそれは自分の宝物だからそれを大事にしていただけるといい、うん、バイラ世代の方もきっと、うん、あ自分がここを守りたいみたいなことをもうそろそろ感じるっていうような時期だと思うのでちょっとそういうことも考えてこの時期過ごしてみてください、はい。ヤギ座の方です。ヤギ座の守護星である土星がサンハウスっていうところにいるんですよね。それを考えるとコミュニケーションでじっくりするってことです。めんどくさい話題も避けない。でもこれは一応言っといた方がいいかなと思うようなことがあったらじっくり伝えましょう、うん、で時間をかけてじっくり言葉を交わしながら丁寧に言葉を重ねていくってことが一つ。それからエレガントな言葉とか丁寧な言葉を使うようにするとこれ全体に運が上がってくる感じがあります。学びの時期でもあるんだけどライフハックみたいなものを動画で見るんじゃなくてあえて分厚い本とかねじっくりこれを学んでみるっていうのがポイントかもしれないですね。でそれからもう一つおすすめは記録とか日記つけてみる。でそうすると今後のあなたのお守りになりますから。でもねヤギ座の方はね意外にほらそういうの得意じゃないですか。他の星座の方に比べると堅実に続けるっていうのが上手にできるし、うん、そしてこの時期はまさに継続が力の時期ですよね。なるほど。だからなんかそう継続することで良い方法とか、うん、良いなんか方向みたいのが少しずつ見つかってくるっていう自分はこれダメだなと思ってたものがそうでもなくなるとか、なるほど、そういうこともちょっと起こってくるんじゃないかなっていうふうに思うので本当にじっくりと時間をかければできないことはないぐらいに思ってこの時期過ごしてもらえたらなって思います。時間を味方につけていきましょう。水亀座の方なんですけどもちょっと大きな変化の時期になるかもしれないですね、うん、冥王星が行ったり来たりするっていうことがあるので今までの場所からこう一気にこう飛び出してくるようなこともあるかもしれません。だから思っていた以上の変化があるようなこともあって環境が大きく変わったりとか自分の住んでる環境がね変わったりなんていうこともあるかもしれない、うん、でそれからこれまでのちょっと固まってた人間関係がもしあったら、うん、そっからちょっとあえて出てみる。固まってる人間関係って言ってみたら金魚鉢みたいなもんなんですよ、うんうん、金魚鉢ってその中でしか生きてないからそれが、うん、全てだと思うんだけどちょっと出て別の大きな水槽に行ったりすると、うん、こんなに自由に泳げるのってことが出てくるかもしれないからそれは大事。そしてもう一つは本物に出会えそうなタイミングです。でこれは特に物とかそうなんですけど、うんうん、ファストファッションとかばっかりだとかネットのショッピングだけではなくて、うん、ちょっと背伸びしてもいいから本物に触れる、うん、水亀座の方ってこうユニークだから、うん、人とちょっと違うものとかにこだわりを持ったりするけど、うんうん、こういうものの中でも多分一生もの、うん、これはずっと宝物にしたいとか大事にしたいみたいなものに出会える可能性はありますよね、うんうん、なので、自分の中の審美眼を鍛えるのにいい時期だと思います、うん。でも水亀座が人間関係をこう広げていくみたいなきっかけには趣味とか遊びとかそれこそ推し活とかなんか自分が楽しいって思ってることがすごいきっかけになるような気がするんですね。2024年後半はだから本当に今冥王星が来てるんで割とこう大きなこう流れみたいのをすごい感じることっていうのもあると思うんですけどやっぱり自分が好きなこととかっていうのはすごい大切にした方がいい時期になってくるよね。あ、そっかそっか。自分ではコントロールできないような力にこう巻き込まれてるなと思うんだけど、うん、でもそんな時だからこそこれ楽しいのよ、うん、っていうことさえあればそう思うと楽しい時期になるんじゃないかなって思いますね。じゃあ好きを本当に自分の中の軸にしてみてください。魚座の方なんですけど土星が今入ってる僕魚座なんですけどしんどい時期でもあるんだけどポジティブに捉えると大人の魅力が作れる時です、うん、そうそう、うん、なのでちょっとエレガントなものを身につけてもいいしそれから伝統的な習い事をしてもいいし大人の先輩のアドバイスを得るあるいはその方たちの背中を見ていく。上の人たちなんかめんどくさいこと言ってたけどこういうことが言いたかったんだってことが腑に落ちて分かる時期
だと思うんですよね、うん、そうすると上の人たちとの関係性も変わってくるし、自然にそれが下の人たちにも影響を与えて、うん、で下の人たちからのリスペクトも受けることができるようになるかもしれません。この時期の魚座のあのなんてキーワードはやっぱ成長ですよね、うん、すごい大変なこと あったとしても必ずそれはあの成長につながっているみたいなことはあると思うし、この時期は行動範囲は若干狭まるようなことっていうのが運気的にはあるんじゃないかなと、うんうんうん、狭めてそこに集中するみたいな、その方がパワーを出しやすいみたいな時期かなっていうのはちょっとあります。何かにこう集中するっていうのがこの時期土星を味方につける過ごし方かなって思います。じゃ あの集中して何か選んでいきたいと思います皆さんもご参考に頑張ってください。ありがとうございます。水晶玉子先生と久々にねあのリアルでご一緒できて、あ、本当ですね、うん、あの大変楽しかったです。勉強になりました。ありがとうございます。あのいろいろ星座別に言ったんですけども、何かその中からご参考にしていただけることがあると嬉しいです。それから今の時期の総合的なことに関してはもう一つ動画がありますので、そちらをご覧ください。私もあの久々に鏡先生とこう直接お話しして、あいろんなお話を聞けて勉強になりました。ありがとうございます。そして皆さんにとってもあの参考になるお話いっぱいなさってらっしゃるので、ぜひ見てみてくださいね。そして新年度いいスタートを切ってください。応援してます。